皆さんこんばんは。打楽器奏者と作曲家をしております加藤大輝です。本日の動画はマリンバやビブラフォンで主に使われる4本マレットの奏法について基本的な部分、基礎の部分を徹底解説していきたいと思います。なので初心者の方、それから中級者以上だけど基本的な部分、基礎の部分を見直したい方、それから吹奏楽部の顧問の先生方とか、打楽器が専門じゃないね、そういう方にも参考にしていただければなと思います。それでは早速グリップの解説からしていきたいと思います。ではまずグリップの種類について解説していきたいと思います。大きく分けて、この手のひらの中でマレットがクロスする持ち方と、それからクロスしない持ち方っていうのがあります。で、僕はクロスするグリップ、クロスグリップって呼んだりしますけど、そちらを専門にしているので、この動画ではクロスしないものについては割愛させていただきます。で、クロスするものも大きく分けると2種類あります。僕以前はね3つに分けてたんですけど、最近は1周回って2つに分けるようになりました。そのあたりちょっとね詳しい話はまた違う動画でできればなと思います。で、大きく分けて2つのうちの1つ目、まずこの4本持った時の内側のマレットが上に重なる持ち方をトラディショナルグリップと言います。こっちが上ですね。で、反対に4本持った時にこの両方の外側のマレット、外側の音を担当するマレットが上に重なる持ち方をこの動画では全てまとめてバートングリップと呼びます。ではまずはトラディショナルグリップ、バートングリップのそれぞれのメリットデメリット、それからどんな方におすすめかっていうところをお話ししたいと思います。まずトラディショナルグリップ、内側が上に重なるグリップなんですけど、メリットの1つ目、2本マレットの時と近い状態でもう1本マレットが持てる。この2本と4本の時にギャップが少ないっていうのがまずトラディショナルグリップのメリットの1つ目です。それから内側のマレットが上に重なることで持った時に親指が近く感じるんですね。なので手がそれほど大きくない方もトラディショナルグリップの方が持ちやすい場合があります。個人差あるけど。それからトラディショナルグリップの今度デメリットなんですけど、バートンと比べると比較的っていう話ではあるんですけど、まず大きく開くオクターブとか、例えばもっと広い10度とかを取るためにちょっと工夫が必要です。この開く動作が比較的苦手なので、それがまずトラディショナルグリップのデメリット1つ目。それからもう一つは、トラディショナルグリップって結構しっかりとマレットをホールドするので安定感があるんですけど、その反面楽器の響きがちょっと少なくなりやすくて、楽器の響きを最大限出すためにはまた別の工夫が必要です。手元が割としっかりホールドするので、手首とか肘とかの使い方を柔らかく使うとか、他の方法で楽器を鳴らす工夫がちょっと必要です。このメリットデメリットを踏まえてどういう方におすすめかというと、吹奏楽だったりオーケストラの中でマリンバ以外の楽器も演奏する、4本鉢も2本鉢もスティックもシンバルもいろんな楽器を演奏するっていう方は、やっぱり2本と4本のこのギャップが少ないっていうところで習得しやすいと僕は思うので、そういう方はトラディショナルグリップがおすすめです。で、次にバートングリップのメリットとデメリットです。トラディショナルと反対の持ち方をするので、メリットデメリットもトラディショナルグリップと反対になりやすいんですけど、まずはやっぱり大きく開くのが得意です。バートングリップはオクターブは余裕。このクロスグリップと言いつつ、こんな持ち方、使わないけどね実際。じゃあこれぐらい開いてもすぐに戻せるっていうところで、開くのも閉じるのもすごく得意なところがまずバートングリップのメリット1つ目で、それからトラディショナルグリップに比べるとホールド具合はちょっと弱いというか、調整できるんですよね。かなりブランブランの状態にもできるし、しっかり握った状態にもできるので、これが音色の引き出しが増やしやすいっていうところがトラディショナルグリップに比べるとバートンの方が多少有利かなと思います。で、今度バートングリップのデメリットなんですけど、やっぱり2本鉢持った時と結構感覚が変わるんですよね。
この手首の角度とか肘の位置とか含めてちょっと2本鉢とは感覚が変わるので、そこがまずデメリット1つ目で、それから楽器は鳴らしやすいんですよね。このホールド具合を変えられるからなんですけど、楽器が鳴らしやすい反面やっぱり安定感というところではトラディショナルに比べるとちょっとミスを減らすための工夫が必要かなというところがあります。それらを踏まえてどういう人におすすめかというと、やっぱりマリンバのソロをがっつり演奏したい、マリンバだったりビブラフォンだったりこの4本鉢、アンコンとかもねありますけど、そういうところでこうしっかり取り組みたいっていう方はバートンがおすすめかなと思います。で実際にこのトラディショナルとバートン大きく分けて2種類あって、どちらを選択するかっていうのはこういう人におすすめですよっていう話はしたんですけど、やっぱり最終的にはもう自分で持ってみてしっくりくる方でどちらでもいいと思います。プロの方でもトラディショナルでプロの方、バートンでプロの方、マリンバソロしか弾かないけどトラディショナルの方、オーケストラとかに所属されてるけどバートンの方って本当にいろんな方がいるので、もう究極自分が持ちやすければいいです。ただどっちで持っても別にしっくりくるし、どっちでも大丈夫かなっていう方は普段どういう楽器を演奏するかっていうところも合わせてグリップどちらにするか決められたらいいんじゃないかなと思います。それでは続いてトラディショナルもバートンもどちらにも共通する持ち方の解説をしたいと思います。僕は今はバートングリップなのでバートングリップで説明します。外側のマレットが上の状態で説明します。まずマレットを重ねておきますね。でこのクロスしている部分、バッテンになっている部分を下から薬指と小指でこう包み込むように持ちます。で完全に握っちゃうともうマレット閉じちゃうので、軽く握ろうとしている途中でこの人差し指と親指をこの2本のマレットの間に入れます。こういう状態ですね。でその状態で小指薬指も完全に握る。で中指はどこにも所属しないんですけど軽く曲げた状態にします。こういう状態ですね。裏返すと中指はちょっと人によっていろいろあるけどこんな感じです。薬指小指が2本とも重ねた状態のところを掴んでいて、親指と人差し指逆だった、合ってるか、親指と人差し指はこのマレットの間にいる状態。これが基本的な持ち方だと思ってください。もう一回ちょっとさらっと確認しますね。クロスした部分を薬指と小指で軽く握る。で親指人差し指を2本のマネットの間に入れる。中指は軽く曲げておく。で小指薬指しっかり持つ。いけましたかね。一応トラディショナルバージョンもやっとくか。小指薬指、間に親指人差し指、中指軽く曲げる。こういう状態ですね。大丈夫ですかね。でバートに戻してちょっと細かいんですけど、各指の役割についてちょっと解説していきたいんですけど、まず薬指小指でこのバッテンのところを握るって言ったんですけど、これ結構個人差が多くてですね、小指薬指が両方ともここにいるパターンの人もいれば、僕は小指はここに逃げます。この2本のバッテン、マレットの間なので、大きく開いた時は薬指だけでこう頑張ってマレットを押さえてたりします。で今度逆に大きく開いた時に小指だけが残るっていうタイプの人もいるので、この薬指小指の使い方は本当に人それぞれでいろんな奏法があります。で次に親指ですね。親指は基本的には2本のマレットの間に置いて、第一関節より指先の方、僕はこの辺りなんですけど、で、マレットに触れるのが基本なんですが、これは個人差というよりはこのマレットの開く幅によって触れる部分が変わる人が多いです。大きく開く場合はこの第一関節よりもっと手首側にこう移動することもありますし、逆にすごく狭くなったらこの間に指を入れてられないので、親指がこうやって外側に逃げる、間に入っているのは人差し指だけっていう状態になることもあります。結構ね、親指は幅によって移動するのでちょっと忙しいですね。で人差し指は基本的には第一関節第二関節の間の部分で
が間の部分がこうマレットに触れてる状態になります。でこれが基本なんですけど、親指同様こう開き具合によってはちょっと指がこうピンと伸びて押さえる人もいるし、僕は本当に開かないといけない時はこの第二関節よりもっと下のこの辺り、もう指の股の奥ですねまで挟んでこう開く時もあります。これもやっぱり人によって人それぞれです。ちょっとねそれぞれすぎて難しいんですけど。で最後中指も本当にもう全部の指そうだけど人によっていろいろで、こう内側のマレット、内側の音を叩くマレットを押さえている人もいるし、外側のマレットにこう軽く巻きつけてる人もいるし、指先はどこにも触れずにこうやって空中に浮いてる人もいるし、本当にそれぞれです。中指は特に人それぞれです。それでは実際に練習していきましょう。4つの音をまずは同時に鳴らすという練習から始めます。先に練習パターンをまず出します。まず1つ目の A、 こちらです。よかったらスクショして使ってください。このパターンは、左手が5度、ドレミファソ5度、左手右手がミファソラシドレミミファソラシド6度ですね。この5度と6度で固定された状態で上がっていきます。ちょっと前半だけやってみようかな。いきます。でここで一つ注意することが、楽譜上はこの5度と6度って幅が変わらずにこうやって上がっていくんですけど、実際見ていただいて分かる通り、ピアノと違ってこの一個一個の音盤の幅が変わってるんですよね。低い音は幅が広くて高い音は幅が狭いっていう風になっているので、譜面上で幅が変わってなくても微妙にこうマネットを狭くしていかないと、この幅のままいくとこう微妙に広くなっちゃうので、ちょっとキュッと狭くしないと音が当たらなくなっちゃうので、本当に微妙に狭くしながら上がっていくっていうことは一つ注意してもらったらいいかなと思います。この時に気をつけたいのは、4本が完全に同じタイミングで音が出ているかどうか。今ちょっとばらけてたな。これが例えば微妙だけどばらけちゃったりとか、あとは音量がまずは4つとも同じ音量で鳴るように、これどっかが強いとかなりやすいので、初めは同じタイミングで同じ音量で4つの音が鳴ってるかどうかっていうのを確認しながら練習をしてみてください。それからもう一個、次のパターン、四角 B です。まずはフレをご覧ください。よかったらスクショしてください。これも、幅は変わらずにだんだん上がっていくパターンですね。今度は、先ほどよりはちょっと狭い左手が3度ドレミ、左手がソラシドヨド。ちょっと今ここにカメラのスタンドがあるからちょっと変な姿勢で叩いてるんですけど、本当は普通に叩いてください。ちょっとやってみます。これも前半やってみます。こんな感じですね。さっきは5度6度ぐらいだったので、親指がおそらく2本のマレットの間にこうやって置いていけたんですけど、狭くなると人によっては親指が外に出ることもあります。これどっちが正解とかないので、弾きやすい方でいいかなと思います。
はい、次のパターンです。C パターンを先にフレをご覧ください。スクショよかったらしてください。でこのパターンは幅はそんなに変わらないんですけど、移動が増えましたね。特に左手が飛んでるかな。右手も最後の方は飛ぶので、これ初心者の方、完全初心者の方は1小節ずつ止まって大丈夫です。最初はこんな感じです。これぐらい音を探しながらで初めは全然問題ないです。で慣れてきたら続けていきます。はい、こんな感じですね。同時に叩く練習、最後の一つは四角 D です。これもスクショよかったらしてください。今度は幅は狭めなんですけど、こう右手と左手が交互に開いたり閉じたりします。はじめは右手がちょっと広い、今度左手がちょっと広くなる、右手は狭くなる、今度右手が開いて左手が狭くなる、こうなります。ちょっとやってみます。はい、こんな感じですね。本当に毎小節幅が変わるのでよく注意して練習しましょう。これも最初は1小節やったら次の音探して2小節目やってって止まりながらで全く問題ないです。でここでちょっと補足なんですけど、従来のマリンバ教育っていうと結構この狭い状態での練習が中心になるかな、中心だったかなと思うんですけど、個人的な考え方としてはこう3度4度みたいな狭めのものに慣れてしまうと、それを軸に考えてしまうとオクターブ開く時にすごく遠く感じちゃうし、大きく開くことに苦手意識を持っちゃうように思うので、僕は初めは5度6度ぐらい、親指が外に逃げずに中に入れられている状態のこれぐらいの幅を基本として、これを軸に考えてちょっと開けばオクターブ届くし、ちょっと閉じれば3度4度も弾けるっていう風にするのがいいんじゃないかなと思います。ちょっとこれ余談になるんですけど、僕18歳から打楽器を始めて、で20歳から一応プロとして活動をしてるんですね。で18歳から始めたことって、デメリットもたくさんあったんですけど、メリットとしてもう1から0からマリンバを始めた時の記憶が全部ちゃんとあるし、なんならその時のレッスンノートとかもあるからメモが残ってるっていうことが、マリンバを教える立場になった時にすごいメリットで、というのも3歳から楽器やってますとかってなると体に染みついてるって意味ではもちろんメリットの方が大きいんですけど、いつの間にかできるようになったことっていうのが多くて、4本マレットもいつの間にか持っててる、ロールもいつの間にかできてる、早打ちもなんかいつの間にかできるようになってるっていう人もいるけど、僕はその頃もう18歳19歳20歳になった時にそういう練習をしてたので、全て何ができなくて何をしたらどういうふうにできていってっていうことを体感して、体が覚えてる、頭が覚えてる、ノートに記録してある、そういうところがマリンバを教える立場になった時はメリットとして働いてるなと思います。ちょっと補足でした。で今 A から D まで4つのパターンを最初見ていただいたんですけど、今はこれ全部ツェードゥアーでやってたんですけど、これぐらいはすぐできちゃうよっていう方はこれ全部の調でできるように、長調12個全部できるようになると完璧かなと思います。はい、ここまではマレットを同時に落として2つの音を同時に鳴らすという奏法について解説してきたんですが、次はそれぞれのマレットをバラバラに動かす時の
考え方、動かし方について解説したいと思います。この内側と外側のマレットはこう独立して両方一緒にブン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 動いちゃうんじゃなくて、内側で音を出したい時は内側のマレットだけが動く、外側のマレットはあんまり動かない、外側のマレットで音を出したい時は内側のマレットがそんなに動かないっていう、独立させて動かすというのが理想です。ただもちろん実際の演奏では必ずしも常に独立させてないといけないということではなくて、ここぞの一発っていう時は内側しか使わないけどこう大きく振りかぶって両方のマレットが動くっていうことももちろんあるんですけど、基礎練習としては独立させて動かすっていうことを意識できたらいいかなと思います。まず内側のマレットを動かすときは外側のマレットを軸にしてこういうふうに動きますね。で、日常生活の中だとセンスでこう自分を仰ぐような動かし方ができると、これがマレットを持った状態で同じようにできるといいかなと思います。で、この動きに関して手首を回転させるっていうふうに説明される方もいるんですけど、手首は回転しません。というのも実際はちょっと分かりにくいか、手首を回転させてるようにもちろん見えるんですけど、前腕が丸々、肘から先が丸々回転してるんですよね。ここ腕時計するあたりグッと握って、この状態で手首だけくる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 回転させるって多分人間はできないんじゃないかな。多分できたらどっか外れてる、若干でもこれ回ってるように見えるけど、ここに頭骨尺骨って2本骨があって、その骨がこう一緒に動きながら表面上手首が回転してるように見えるけど、ここもこう一緒に回転してるんですよね。なので実際の動きと違うから手首を回転させなきゃって思ってると、ここら辺が無理にこう力んじゃって、その状態でこう頑張って回そうとしちゃうので、もう肘から先前腕が全部回ってるっていう風に思ってた方がいいかなと思います。これで内側のマレット、外側がね全く動かないってわけじゃないけど、一緒にこうブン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 両方動くんじゃなくて、外側のマレットをほぼ固定した状態で内側のマレットを動かす、こんな感じです。で、次に外側のマレット、これは内側のマレットを軸にしながらこう動かしますね。この動きに関してはおいでおいでカモンじゃなくて、日本式のおいでおいでってこう誰か遠くにいる人を呼ぶ時のこの手首の動きができると、そのままこう外側のマレット、内側のマレットがそんなに動かずに外側のマレットをブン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 触れるかなと思います。で、この動きに関してもドアノブを回すようにっていう方もいらっしゃるんですけど、やっぱりこうなると内側のマレットも多分一緒に動いてるんですよね。ドアノブの回し方によるんだけど、それからここまで極端じゃなくても外側のマレットがちょっとこう払っちゃうような動きになりやすいので、ドアノブ回すようなっていうのは僕はちょっと違うかなと思います。内側のマレットをこう動かしてて、外側のマレットをこうやって動かすって思うと個人的にはちょっと違う気がしてて、内側のマレットはこう動かします。外側のマレットはこう動かします。なのでこの横に回転させる動きと手首をこう振る動き、もちろん音によっては手首あんまり曲げずにこう下ろすこともあるんですけど、独立させて動くってなるとこの動きとこの動きになるということをちょっと確認しながら練習してもらえたらいいかなと思います。で、これあんまりゆっくり動かすと逆に分かりにくいので、ある程度のスピードで、あと空中でこうやっててもやっぱり難しいから、マリンバなり何か練習台でもいいけど何でもいいけど、ものをちょっと連打しながら、軽く連打しながら手首の動き方、指の使い方、こう回転どうなってるかなっていうのを確認するのがいいかなと思います。ちょっとやってみますね。これ仰ぐ動作ですね。
で今度外側のマレット。おいでおいでっていうこの動きですね。あんまりこうじゃなくてこういう動きになります。それでは今度は一個一個のマレットを独立させて動かす練習をしてみましょう。パターンはこちらです。ちょっとこれ全部出せないからちょっと途中までになっちゃいますけど、よかったらスクショしてください。このパターンは僕が実際に4本マレットを始めた時、18歳の時に19歳かに一番最初に取り組んだパターンです。まずちょっとやってみますね。ちょっと手首見せようとして変な姿勢だけど、実際は普通の姿勢でやってください。いきます。こんな感じでオクターブ上まで行って、オクターブ上まで行ったら今度下がってきます。今度逆に一番上のマレットからいきます。はい、こんな感じですね。これが各マレットを独立させて動かすために使ってない方、叩いてない方のマレットはなるべくぶれないようにしながら叩いていくという練習になります。でこの練習についてちょっと深掘りすると、これ譜面上ではドドソソドドソソってこう2発ずつ叩いてるんですけど、これ実際、8個の音全て手の動き方は違うんですよね。めっちゃ細かいからこんなに考えなくてできる人は、考えずにできる人は考えなくていいです。けどうまくいかないなとかどっかスムーズにいかない人はちょっとゆっくり確認してほしいんですけど、まず最初の一番低いドの音を叩く時って外側のマレットを振りかぶりますよね、叩く前に。でドの音を叩きます。でもう一回外側のマレットを上げてもう一回ドの音を叩きますね。で今度は叩くと同時に内側のマレットがそう叩く準備で上がんないといけないんですよね。言ってること分かるかな僕こんな感じでちょっとね性格は細かいんですよ。お気づきだと思いますけど外側のマレットを上げて叩きます。叩き終わったらもう一回上げます。で外側のマレットが音出し2発目を出したら次は内側のマレットが上がります。で3発目叩いたらもう一回内側のマレットが上がって4発目を叩くと同時に今度はこのマレットが上がらないといけないんですよね。右手の内側で右手の内側叩きます。もう一回上がります。右側の内側下がります。外側上がります。なんか赤上げて白下げてじゃないけど、なのでこういう動きになるわけですね。細かくやるとこんな感じで一見シンプルな練習パターンなんですけど、こう深掘りしていくと実はすごく難しいというかやることが多い、気をつけることが多い練習パターンになります。はい、というわけで今日は4本マレットの基本の部分を深掘りする徹底解説の動画でした。全部のことに言えるんですけど、本当にこれ個人差があって、プロの奏者でも10人いれば10人とも持ち方が微妙に細かいことを言えば違うし、それからどっちのグリップが正しいとかどっちのグリップが有利っていうことはなくて、どっちも一長一短、得意なこと苦手なことがあるので、結局どのグリップを選んでもそのグリップの苦手な部分っていうのは人間側でカバーしないといけないんですよね。工夫してその
弱点をカバーしないといけないので、どのグリップを選択するかは本当にもう自由です。でこの僕がここで話したこともプロを代表して言ってますみたいなつもりは全くなくて、本当に別の方は別の全然逆のこと言うかもしれないので、あくまで参考にして、うまくいってる人はもう気にしない、ちょっとうまくいってないところがある人とか、これからゼロから始める方はよかったら参考になりそうなところはヒントにしていただいて練習に励んでいただければなと思います。そしてちょっとまたねカンペ読みながらなんですけど、最後にお知らせが3つあります。この先は双方の話しないのでお知らせだけです。でまず1つ目はですね、僕今まではあんまり大々的にマリンバの個人レッスンしてます、生徒募集してますっていうのを言ってなかったんですけど、この4月からちょっと改めてしっかりと募集をしたいと思います。今までも個人的に問い合わせがあった時は個人レッスンやってますよってお答えしてたんですけど、そういう個人レッスンしてます。で基本的には埼玉県新座市のスタジオ、ここなんですけど、ここでの対面での個人レッスンになります。で僕のレッスンは基礎っていうのをすごい大事にはしてるんですけど、基礎練習だけやるのってなかなか楽しくないじゃないですか。あんまり大きな声で言えないけど。なので基本的には楽曲に取り組みながら苦手な部分とか、ちょっとここもうちょっとよくできるなっていうところがあったら、そこから楽曲の中から切り出して、じゃあそこをもっとレベルを上げるためにはどういう練習が必要かなっていう順番で基礎練習に取り組むということを重視しています。こちらのレッスンはもし初心者の方から経験者の方、プロの方いるか分かんないけど、受けたい加藤のレッスン受けてみたいよっていう方は大歓迎です。でこのレッスンは、今までは定期レッスンをしてなかったんですよね。単発で1回だけのレッスンとか、あと本番前に3回ぐらいだけまとめてくるとかっていうレッスンの開講の仕方だったんですけど、今月からは月2回もしくは場合によっては1回の定期レッスンというのも受け付けるようになりました。基本的には火曜日にレッスンを開講します。それから僕は正直に言ってやる気がない人にやる気を出させるっていうところは苦手です。そういう意味での先生は自分は向いてなくてですね、やる気がある状態だけどなんかうまくいかない、もうちょっとコツが知りたい、ヒントが知りたいっていう人にはいろいろアドバイスはできるかなと思うんですけど、なのでちょっとそのあたりについては詳しくどういうレッスンについての内容だったりとか、こういう人はちょっと向いてないかも、こういう人はぜひ来てくださいっていうことをまとめた情報は概要欄にリンクがあります。ちょっとね長文になるんですけど、いざレッスン来てみてからなんかちょっと思ってたのと違うなってなる方がお互いにとって良くないなと思うので、ちょっと口うるさい系のページがダーッとまとまってるんですけど、興味のある方はぜひ読んでいただいて、レッスン希望ですってお問い合わせをいただければと思います。